異次元ボックス A にホットキャッターを入れてエプロンを拾う。よいしょ。無敵時間が結構重要な気がするんだけども、インフォアーマー11、2ターンごとに、あ、それは強いかもしんない。こっちにしよう。で、もともと持ってたアイテムの方は勇ましいバンダナで、あ、これ全然何もなかったわってことはもういらないから、こっち入れといて、よーし、オッケー。さあ、これ結構強くなったんじゃない？防御力も上がったしね。プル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 、もしもーし、あ、もしもーし、もしもーし、もしもーし、はい、オッケー。ほい、パン、よいしょー。これは逆に押さなくても大丈夫的な感じなんだよ、多分ね。押したら何かが起きる的な感じなのかな。すごいいいタイミングで来るもんね。あ、これか。これでもすぐに行けるはず。パズルのヒント出すのやめ。ヒントこれ欲しいな。欲しいな、これ、ピント。ピント欲しいな、ピント。うん。あ、はーい。ここ結構時間かかった覚えあるんだけど、何をどうやってやったっけな。あ、できた。はい、もうね、やっぱね、記憶力よ、記憶力。一回やったというね、記憶があればね、余裕のよっちゃうんですよね。ってことで、セービング。これ、ウサギ、ウサギじゃない。ネズミがさ、これ、食べることって、できんのかな？何かしらやれば、こう、食べらせる、食べさせることもできたりとかすんのかね？2のことの文句が始まりました。その作品のことが本当に好きだったらね、その作品、そのシリーズのこと本当に好きだったら、もうどんな作品も、いやでも難しいな。作品とシリーズはまた別物だもんな。作者のことが好きだったらどんな作品もっていう感じあるかもしれないけどもね。さあ、この子たちね、この前ね、倒しちゃった、やっつけちゃったんでね、今回はやっつけないようにしようかなと思いますが。お、気遣いじゃった。どうしたんだ、今日で。こいつが着てるシャツ。もしかしてだけど、もしかしてだけど。あーん。まさかそんなわけないよね。うん。俺らあんたのことをぶっ壊さないと。あちゃー。まずは、分析しましょう。ロイヤルガードのメンバー、ピカピカに磨いたアーマー装備。おぉ。チームアタック。あ。おおおうおうおう。あ、でも3しか食ら、4しか食らってなくて1回復したのか。RG2 は、キッズキッズのアーマーを着たロイヤルガード。なるほどね。ピカピカでキッツキツね。うん。それが何かしらのヒントだったりとかするのかな。じゃあとりあえず2を磨いてあげる。冷却効果のある泥が洗い流されていく。お、熱くなってきた。お、ちょっとなんか変わった感じ。ピーン。ピーン。ピーン。やるはいいけども、こちらの動きを警戒している。じゃあ RG1 の方も、じゃあ磨いてみる。あ、これはダメなんだ。触っちゃダメなんだね。了解了解。あ、これ簡単。これ簡単。もう一回これがいいな。うわぁどうしよう。6か。いや、いける。1をささやく。自分の気持ちに正直になれ。え、てか、は、どういう意味？ 1 は結構あれなんだよね。超なんだよ。ちょ、ぽっぽっ。帽子に仕掛けた。ちょっと一回回復しましょう。ホットドッグ飲んじゃおう。飲むじゃない、食べちゃおう。ね。えい。これは、この時にちょっとあれだもんで、場所を変えれば、2回も食らっちゃった。やばいぞ、ちょっと。逆にってなんだ。ささやくこっちも。秘密を黙っておこう。あ、なになに、ちょっと、そういう。これ、なんか、私わかんなくなってきた。避け方が。避け方がわかんなくて、普通に避ければいいのか。じゃあ、これで、あ、まさに磨いてみる？これは変わんないか。ピン。あ、これか。このピーンだ。このピーンをやんないといけないんだ。ピーン。このピーンをずっとやるんだ。あ、なるほど。これで熱くさせるってことか。え、気持ち悪い、なんか。体。これで、なんか気になってる。どうしたの？支えてみよう。自分の気持ち正直になれ。あ、好きなんだ。2のことを。2の、ん？あん。お。やばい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 。なんか動きが。あ、お。なあ。俺、もうダメだ。俺もう耐えられないから、やっぱ好きなんだ。俺もう我慢できねえから。てか、02、俺、お前のこと、チョキなんだよ。戦う姿も話し方も、これ、どっちが男だろうね。俺、お前とチームアタックになるのが大好きなんだよ。大好きです。いつまでも変わらない、あなたが大好きです。おお。
おー、ごめんなさいでしょ、どうせあなたのことは何とも思ってないのって。そのなんつってゼロワン、これが終わったらアイスクリームでも一緒にあ、男同士じゃやっぱ、あら、じゃあそうなったところで殴るみたいなね。うん、見逃す。オッケー、100ゴールド。体力がだいぶ減っちゃったから、一応まあホットドッグもう一個食べときますか。ドッグじゃ、どうしようかな。多分もっといいのがあるはず。何も入ってねえ。モンスター飴がまだこれ食べれるはずだから、これちょっと用意して。多分モンスター飴なんて持っててもそんな関係ないよね。ユーズ、よし、これでオッケー。あとはね、弱い個体いればいいんだけどね。弱い子がいればね、ダメージ食わずにいけんだけどね。そうすればダメージが、体力が勝手に回復してくからね。見てると仕事を忘れる番組トップ10。あ、いいよ、別に大丈夫よ。ランキング10、マジカル頭脳パワー。ランキング9、世界丸見え、ザワールド。はい、大丈夫、私のハッキングスキルで。これはこの前できなかったんだっけ。どれをやっても爆弾だったね、基本的にね。おお、なるほどね。うん、何をやろうかな今回は。はい、どうしようかな。ここの上行けんの。あ、ここの上行けないのか。なるほどね。まあどれ見てもね、ダメだったことはもう分かってるんですが、じゃあプレゼント、うん、これいきましょう。めっちゃ嬉しい。中身はね、爆弾だと思うよ。する。視聴者の皆さん、どうやら現場のレポーターがプレゼントを見つけたようです。では開封の儀を生中継。箱の中身は何じゃろうな。爆弾でした。はい、クリスマスプレゼントが爆弾ですね。もうこれやったからねこれもう時間制限あるんだけども、だんだん遅くなる的な感じの時間制限だった気がするから、そんなに多分急がなくてもいいんだよね、きっとね。はい、でもあえてね、あえて私はこの爆弾をね、一切こうミスしないで全てね解除していく的なことをやっていこうかなと。時間がね切れる前にね解除したい、私はね。9人しか見てない。よし、行きましょう。大丈夫？うん、ありがとう。解除ゾーンになったら解除を押す。オッケー。さあ、まずは犬。犬の解除をする。行動うざい犬爆弾解除。解除解除。待って待って、爆弾解除解除やり方を忘れていた。うん、はい、オッケーオッケー。左下にもある。オッケーオッケー。じゃあまずは左下行きましょう。ノット。おー、なんかすごいことになった。はい、この解除も行動ゲートオム爆弾解除。よいしょ、オッケー。2個目、まだまだ。止まって動いて、途中で止まってたのかな私。これちょっと怖いんだよね。よいしょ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 。めっちゃすごい丁寧にやったけどね。ポーンポーンポーン。オッケー、あと55秒54秒。あ、無理かもしんない、もしかしたら。プレゼント、コード、ボム、解除。はい、オッケー、解除。あと40秒。あと2個じゃんね。あ、あと3個か。はい、解除、解除。コード、解除。オッケー。で、あと1個飛んでんだよ、多分ね。次は真ん中に向かって、その、電磁フィールドの中に水をこ、ん？水を飛び込めた。あ、これか。あ、そんなんあるんだ。この前普通にやったよね、なんか。よいしょー。さあ、17秒もあるよ、まだ。お、いいじゃん。お、え、いいの、これで。あ、やったー。おー、やったー。あれー。あらあら、逃げてー。どこに爆弾があるか全然わかんないけど、逃げてー。画面があれだけど、逃げてー。それは、あなたが長台詞を言ってた間に、私が、あれとかこれとかあれとして、台本忘れちゃった、もしかして。ハッキングスキルで爆弾を解除したのか。そう、それよ。確実に今台本忘れたでしょ。憎き親切なドクターアルフィー。番組を最後まで見てくれた8名1人亡くなった。それでは、See you next time。はーい。話しないとなくてちょっと手間取っちゃったけど、でもちょっとずつその、あなたの回答して自信が持てるようになってきた。だから、ムカつくロープとの声は気にしないで、私があなたを守ってあげるから。はーい。ね。後ろのやつを押してってね。うん、それを押すとね。爆発するんだけどね。爆発しないや。メタトンがね。今、あれ今、あれでも、あれあれあれ
なんでいた？今いたよね。なんでいた今。いないはずだよね。アルフィー。アルフィーじゃない。あれだよ。フラウィー。いないはずなんだけど、今いたね。なんかそういうのもあんのかな？どうなんだろう。まあいいや。細かいことは気にしないでいきましょう。はい。私です。うん。めっちゃ喋ってた。うん。今回も私は結構喋ってた、この場所も。ね。うん。ありがとう。はーい。笑って、にかー。よいしょ。これは、サンズとのさ、会食ってさ、いつだっけ？これ終わってからだっけな？どうだっけな？そしたら、レフトの3回行きましょう。ピーン。電子レンジでしたっていう、そういう、なんかコントあったね。これは買ってあげるべきか。うん。でも、めっちゃこれ高いんだよね、確か。これ買ってあげるべきでしょ？うん。買う。スパイダースイーツ買う。ちょうだい。あ、そうか、こっちか。ちょうだい。買う！欲しいな、これ。これ買ってあげれば少しは、こう、いろいろあると思うんだけどな。君、99買っちゃったんだよね。すごい、お金持ち。いらないって言ったのに、あの女の子が怖い水着で。ねえ、ああ。ネットで転売すれば2倍の値段売れるかな。転売中来た。こっちも買わない。いやー、この後じゃあスパイダーか。スパイダーいけるかな、うまく。はい、私です。うん。はい。わかりました。ここが難しいという感じか。ここ早くサクサククリアできたら私の記憶力は本物ということだからね。うん。アンダーネットでフレンド登録しよう。はい。わかりました。お願いします。もうフレンドだよ。私はこの前もそう思って言ってたね。うん。はい。よし。じゃあ、まずは上から行きましょう。なんだここは。はい。よし。まあね、3秒ぐらいでクリアできると思うけど、多分ね、ボン。さあ、13だ。うわ、これ厳しそうだな。抱きしめる。はい。いやー、先にディフェンダー下げない方がよかったかな、これ。逃がす。で、こっちだけの方が多分、逃げやすいと思ったけど、そんなことないかもしれない。うわ !4! いや、近くによるは結構簡単だった気がするから。よいしょ。寄って。あ。これどこからだっけ？優しい、セーブしなくてもいいんだ。そう、もう、セーブしたとこどこだっけって思っちゃった。これそもそも、ゲームオーバーっていうのがないもんね、多分ね。あるんだけどさ、ゲームオーバーっていう概念がまたちょっと普通とは別だもんね。